517ヤードパー5のサードショット。あそこにいる人のところが池になっているので、セカンドも無理せずしっかりレイアップ。残り98ヤードを54度で狙っていく。集中。グリーン左。失敗した後とかってなんでカラスが鳴くんじゃ。ターフはしっかり戻して。カラス